はい、どうぞ。Welcome to AlohaTV.com 日本の皆さん、こんにちは。今日はもうたくさんの人でにぎわっていますアラモアナショッピングセンターに来ています。そしてこちらです。前回も少しご紹介させていただいたことがありますよね。前回大好評だったんです。セフォーラアラモアナ店から今日もお中継をさせていただきたいと思います。前回本当に皆さんのおかげで好評、そしてなかなか撮影許可が下りないんですけれども、今回もまたこちらのマネージャーさんたちのおかげでアロハ TV.com だけに撮影許可をいただきました。ご覧ください。もうすでにホリデーシーズンになっていますので、こんなにたくさんの人であふれていますが、こうしてちょっと間を入ってみようかな。ほらここね、大人気のブランドナーズ並んでいます。ここね、すごいリップスティックがね、発色が良くて私は大好き。そしてカメラマンさん、舐めるように撮っていただきましたか。このローラメルシェ、これも私大好きなブランドなんですが、ここのファンデーションも最高。こんなね、日本人アジア人の女性にも大人気のブランドが、もちろんアメリカ人の方たちだけではなく、アジア人の女性にも大人気のブランドがこうして並んでいます。そしてここ綺麗な色ばかり並んでますけれども、ここがセフォーラコレクション、セフォーラのオリジナル商品が並んでいるんですよね。とても使いやすくて、もちろんクオリティが高くて、そしてお値段が格安なんです。さて今日はこのセフォーラをじっくりまたご紹介させていただきたいと思うんですけれども、なんとこの中にはですね、50以上のブランドが並べられている。すっごいでしょ。この中から皆さんの一番ぴったりのブランドを選んでくださる方がこちらです。ミキさん、こんにちは。ありがとうございます。本当に前回もミキさんのね、いろんなご紹介をいただきまして、大変視聴率が高かったおかげさまで、ミキさん改めてご紹介させていただきます。セフォーラアラモアナ店のマネージャーミキさんです。よろしくお願いします。今日はですね、冬と夏ともちろん使う化粧品が、ね、違うんですが、やはり一般の方たちそれがよくわからない、ね、これからの季節にぴったりのものをぜひご紹介いただきたいと思います。たくさんあるんですけど、はい、本当にたくさん用意してくれてます。まずは、はい、フレッシュから、はい、最近はオイルを使った美容がとても流行ってるんですけれども。そうですよね。これはシーベリーっていう、はい、特殊なベリーなんですけど、そこから取ったオイルで、うん、オイルっていうとちょっとベタつくことを気にする方がいらっしゃいますけど、とってもこれはサラッとしてて浸透が早いです。オイルはベタついて苦手っていう女性の、日本女性の方多いで、あれでもこれ全然違う。そうですよね、サッと浸透しますね。オイルですよね。はい、オイルですね。ね、セラムのようにサラッ、これはいい。でもこれはオイルなのでとても乾燥を防ぐっていうことですよね。そうですね、まあ、1年中通して使えますけど、特にやっぱり冬はすごくいいと思います。なるほど、はい、これがシーベリーのフレッシュ。あとはこれ、はい、日本の方で好きな人が多いんですけれども、ローズのフェイシャルマスクですね。バラの匂いがするんですけど、本物の花が入ってるみたいな香り。これはすごい香り。これは保湿に効くんで、はい、週に1回か2回ちょっとスキンケアに足していただくといいと思います。なるほど、はい、そして、はい、多分のりえさん前ブログでも紹介なさったと思いますけど、レンですね。敏感肌の人にはすごくいいレンですね。大好きです、はい、これ私大好きなブランドなんですが、そうですね、お肌への、はい、刺激とかが本当にないんですよね。ないですね、はい、これは超敏感肌の方に私は大おすすめ。そうですよね、まあ、超敏感肌のための人に作られたブランドなんですけれども、はい、これもオイルなんですけど、はい、これはオイルなんですけど美容液なので、はい、モイスチャライザーの前につけてください。でもこれもローズのすごくサラ、あー、いい香り。でこれをつけた後にモイスチャライザーをつけて、はい、成分を全部閉じ込めてください。おー、なるほど、はい、じゃあこれだけではなくて、ね、いわゆる蓋をする役目を持ったクリームのようなものをつけると、ね、はい、まあ、どのモイスチャライザーでもいいんですけれども、そうすると成分がすごく肌に浸透します。なるほど、はい、そういうやり方をするのが冬のケアの特徴でもありますね。なるほどね。そして次は多分これもノリエさん前に私好きなのいっぱい紹介されたと思うんですけど、ダーマドクターですね。おー、はい、
これもいいブランドですね。そうですね、はい、これはあのデイクリームなんですけど、はい、何がいいかというと、まあ、あの日中つけていることによって太陽の光浴びますよね、はい、まあ、避ける人多いですけれども、いわゆる紫外線を浴びるということですね、はいはい、浴びるとそこからいいものだけを取って、あの、うん、LED セラピーって聞いたことありますか？ないです。あのライトを使ったセラピー、あのよくあのエステシャンじゃなくて、これはあの皮膚科の先生でなさってる方が、はい、ほとんどなんですけど、はい、それと同じ効果が得られます。アンチエイジングにすごく効きます。アンチエイジングに効く、ね、気のがせん、はい、気のがせない。SPF30 なんで、まあ、日中つけていただくと紫外線防止にもなりますし、そしてまたその太陽の光線の中から肌にいいものだけを取って、はい、まあ、あの何もしないでいながら LED セラピーが行われているという。すごい、はい、でも SPF30 これ普通だとですね、夏だけ必要なんじゃないのって思われる方も多いと思うんですが、冬も紫外線対策は必要です、はい、なるほど。そして最後は、ちっちゃい声聞こえました、太陽地上までちゃんと届いてますから冬でも。最後はまたのりえさんで大好きです。これあの、はい、ピーター・トーマス・ロース、私たちはもう略して PTR と呼んでますけれども、はい、あのカムカムですね。カムカムというのは、まあ、カムカムってこういう、はい、あのベリー木の実なんですけど、はい、あのオレンジの30倍のビタミン C があの含まれています。すごいビタミン C ということですね、はい、そうですね。でこれがセラムとモイスチャライザーなんですけど、はい、すごくいい匂いなんですよ。そして、うん、あのオイルフリーなので、モイスチャライザーもセラムもオイルフリーなのでさらっとしてます。透け具合はあの柑橘系の ね、 そうですね、本当に和む、もうこれだけなっちゃうようないい香り。 で、 でもこれも、はい、あの自然な香りだけを使っているんですよ ね、 すね、ピーター・トーマス・ロスっていうことは。もちろんアンタイジにもいいですし、保湿効果もありますし、はい、あとはあの即効性はないんですけれども、やっぱりあの紫外線によるダメージにも効きます。やっぱりビタミン C は紫外線のダメージに。なるほど、はい、そのビタミン C にしろこの、 あの、P、あれですね、太陽紫外線を防ぐ、はい、あの FPS ですよね、はい、SPS、はい、SPF、はい、これも全て夏のイメージがどうしてもあるんですけれども、 でもやはり冬の乾燥対策としてこういったものが効果的。そうですね、やはり紫外線としても肌にダメージを与えますから、うん、はい、あの冬でも何かしら何かあの紫外線防止のものをつけていただくのがよろしいかと思います。なるほど、夏のケアと、はい、あの違う、冬はやっぱりこれだけはしてほしいなって思うそのケアのアドバイスなんですけど、ね、プロのミキさんから一言アドバイスをいただけると。例えばやっぱり夏はちょっと軽めのあのローションつける方でも、ちょっと冬は少しもうちょっと重いという言葉はおかしいかもしれないですけど、はい、もうちょっとリッチなものをつけになったりとか、なるほど、まあ、1年通して美容液つけていただくのはいいんですけれども、はい、まあ、あの美容液を足していただくとか、あと例えばすごく超乾燥の人はこういうオイルを持っているあのモイスチャライザーに混ぜて使っていただいてもなるほど、はい、なるほど、そういう心がけをしていくことで肌もっと綺麗になっていく、わかりました、はい、それがスキンケアのアドバイス。 あとは別なんですけれども、はい、これは歯の、ブローと言いまして、うん、あのホワイトニング、お家でできるホワイトニングですね。うちでできるホワイトニングですか。とっても簡単で、まあ、ちょっと簡単に言いますと、この、ジェルを、まあ、歯につけて、でこれあの、まあ、あのここのマウスピースなんですけど、歯医者さんでするような、それをこうしていただくだけです、はい、であの5日間続けてやっていただくと約半年はもう大丈夫です。歯医者さんに行かなくてもいいんですか。大丈夫です。であの、まあ、例えばね、タバコよく吸う方とか、お酒、ワインをよく召し上がる、コーヒーよく飲まれる方はちょっと時々メンテナンスで入れていただくといいんですけど、まあ、問題なしはもう半年間これで大丈夫です。すごい。そして、はい、あの来週の木曜日、はい、ハワイの時間の来週の木曜日12月の20日にこれを作ったドクター・ラビンがお店にやってきます。お、作った方がいらっしゃるんですか。すごい。で、はい、あのいろいろな悩みに答えてくださいますので、あのもしあの興味がある方でハワイにちょうどいらっしゃるようだったら、私も働いてますから、英語がダメですとも通訳できますから、はい、
すごい、やはりセフォーラらしいコスメだけではなく本当にトータルビューティーであの皆さんをケアしてくださるもバッチリ揃って来週木曜日ですね。これはそしてセフォーラだけしか売ってないです、はい、ぜひ来週の木曜日です。はい、お待ちしてます。ありがとうございます、ミキさん。じゃあ、 あの今回はですね、これからまたたっぷりとセフォーラの魅力をお伝えしていきたいと思います、はい、今回はあの冬のスキンケアミキさんからご紹介いただきましたけど、この後ですね、はい、前回もちょっとご紹介させていただいたシェイさん、はい、大人気だった PBA のシェイさんのパーティーメイク、はい、ぜひ楽しみにしててください、はい、すぐよろしくお願いします。じゃあすぐ移動しましょう。少し見にくい方もいらっしゃるかもしれません。大変申し訳ありません。お詫びいたします。それでは早速番組進めてまいりたいと思います。先ほどから、番組を一緒に進めさせていただいておりますマネージャーのミキさんです。ミキさん、また引き続きよろしくお願いします。今あのシェイさんを、もうちょっとこっちの方が映りやすいかな、大丈夫ですか。はい、じゃあこっちに行きましょう。ミキさん、あのシェイさんを今ご紹介させていただいたんですが、はいはい、シェイさん PBA という肩書き、はい、この、 あの PBA についてとシェイさんのことをちょっと教えていただいていいですか。はい、PBA というのは、はい、パーソナルビューティーアドバイザーの、まあ、略して PBA ですね。パーソナルビューティーアドバイザー、はいはい、ただメイクアップをあのつけるだけではなくて、はい、スキンケア、ヘアケア、うん、それから香水についても全部彼はあの、うん、全ての分野においてエキスパートです。トータルビューティー。そうですね、セフォーラの中でいろんなセッションがあって、はい、あの最後にテストに受かるとあのエキスパートになるんですけれども、彼はスキンケアもあフレグランスもカラーも全部エキスパートです。はい、で全部のお店にあの PBA がいるわけではなくて、はい、そうなんですか、はい、このオアフには3軒あのセフォーラがあります。あとマウイと2軒あるんですけれども、はい、ハワイでは彼1人だけです。すごい方なんですよシェイク。そうですね。ね、本当に技術とかセンスとかもう全て知識とか、ね、全部を合わせ持った方ってことですね。そうですね。そしてやっぱり彼の偉いところはいつでもあのアップデートしてますから、うん、あのそこで止まるんじゃなくていつでも新しい技術、新しいカラーを勉強してます。勉強熱心、はい、そうですね。そんなシェイさんに今日はパーティーメイクをですね教えていただきたいと思います。あの今ホリデーシーズンでクリスマスも近いので、パーティーにちょっと出かけるっていう方、例えば日本だったら忘年会とかそういったところに出かける方も多いかと思いますので、いつものメイクにちょっと加えただけでこんなに変わるよというシェイさんの技術を今日は学びたいと思います。 Thank you so much today, please take care of me for a holiday make, holiday season make or... そうですね、はい、ホリデーです。ホリデーメイク、はい、